のり動画サブチャンへようこそ。本日は2月の12日水曜日になります。で、本日からシーズン3をスタートいたします。ということで、まず最初の作業は剪定になります。剪定の方ですね、昨年は2月の20日過ぎですね、22日ですね。昨年の記録上は22日ということで、去年よりは10日ほど早い剪定のスタートとなりました。イチジクの方ですね、作業の中では剪定は非常に大切な作業になります。これによってですね、だいぶ枝ぶりとかですね、成長の度合いが変わってきますので、一番最初の作業なんですけども、一番大切になります。実際この後元肥を施肥したりとか、追肥とか芽かきですね、あと消毒とかどうもいろいろあるんですけども、この剪定作業が一番重要な作業になります。で、使う道具の方はこちらの方にドンと出しておきます。はい、昨年と同じですね。この道具たちを使って実際に作業していきます。で、先日購入したこちらのそうですね、ゴム太郎の替え刃、交換いたしました。こんな感じでネジを外して簡単に交換できると。で、写真も出しておきますけども、こういう感じですね。長さ的にはこれちょうど収まるような形になってるんですけども、長いとここからこう刃が出るんですね。そうするとここに当たっちゃうんですね。なのであまり長い刃は使ってない。長いケースを使えばそれでいいんですけども、もともとあるこの買ったケースは 240mm 用に合わせたケースなので、実際には取り回ししやすいように240を使っています。で、剪定用のハサミは、通常のこういうやつですね。はい、刃を解いて実際に使えるような形にしてあります。と、あと剪定道具の方にありました通り、トップジン M ペーストですね。実際に切った切り口の方に塗布していくためのものになります。殺菌剤になります。塗るハケは付属してきてます。1個買うと1個ついてきます。で、あともう一つはこちらですね。ちょっと大きめの剪定バサミで、こちらの方は太い枝もそうなんですけども、後ほどちょっと動画の方に出てくるかな。昨年切り残している部分ですね。ここにもちょっとありますけども、これは細いのでいいんですけども、太いやつなんかを切るときにはこれでバチャンという形で使うために持ってきてます。これでやると。あとはこれでもできないようなものはもう基本的にこのノコギリ。あとは枝ぶりを見ていらない枝等がある場合は、剪定バサミで切れないので、ノコギリでどんどん切っていくような状態になります。こういう形で実際に剪定を進めていきたいと思います。もう一つ手袋をしてやりましょう。危険になりますので、もし何かあった際に、怪我をするとですね、やはりですね、よくありませんので、基本的に手袋をしてやるような形にいたしましょう。では実際にやっていきます。で、切る場所の方の説明を簡単にしていきたいと思います。はい、では実際に剪定をしていきたいと思います。はい、では今日はですね、3R の畑の方に来ております。で、これ昨年伸びた枝が目の前に見えてると思います。で、こちらの部分がですね、去年剪定した場所になります。で、その前がこの裏かな。で、これか。これが昨年。で、その前がここ。で、その前がこちらという形で、どんどんこう節が増えていくような状態になります。芽はこういう去年葉が出たところの根元ですねについてきてます。ちょっと今別の木でアップで撮ったものを出しておきます。で、剪定する場所ですね。同品の場合はこちらの節々にですね、必ず一つ芽がついているような状態になります。こちらの芽もこちらの芽もあるんですけども、こちらの芽はですね、あまり正直言って伸びませんので、こちらの芽は使わないで、基本的にこちらのこの節で言うと、ここで1、2、3つ目ですね。ここに線があると思うんですけども、こちらの部分の上ですね。次のこの隣との節がありますけども、この間の今ですとこの辺りですねを切る形になります。で、ちなみにこれは今これ上目ですね。こちらに芽があります。で、多分こちらの方はこちらの方に芽がありますね。なのでこの芽を生かすような形で剪定をします。なのでこの木の場合はここから切ると、この芽のつ
次の節の下ぐらいですねを目指して、はい、こういう形で切ります。切ったこの頭ですね、こちらにトップジン M ペーストを塗布していくような状態になります。ただ今はまだ1本だけなので、何本か終わってからですね、木まとめて終わってから塗るような形です。うちはこの切った枝は他で処分をするので、こう袋に肥やしのですね、昨年使った肥やしの袋を取ってあるので、こちらに入れて後でまとめて処分という状態になります。はい、同じような形でこれも1、そうなるとここの目かここの目ですね、念のためこの2つ目ですね、ここを残してこのような形で切ると、こういう感じですね。ちなみに挿し木ですね、挿し木する場合は、このままですね地面に刺すという形になるんですけども、この頭とか基本的にあまりいらないので、短めに今切りましたけども、こうカットして、この部分からこれちょっとまっすぐいきますか、はい、こういう形で地面にズンと刺すというような感じですね。でもできればこの頭とかですね、やはり刈り込み等してくるといけませんので、トップジンというような形で塗っていただいて、こう刺していただければここから根が出て芽が出てくると、1本だと不安であれば何本か、切ってですね植えておけば大丈夫です。結局ですねこれだけ長い枝がありますので、これもここでちょっと今切りますけど、これはここでいいかな。これだけうちも1本長いの残ってるんで、これだけでも結構な数の挿し木ができますね、やろうと思えば。4本ぐらいはできるんじゃないでしょうか。はい、こういう形で挿し木をすると。先ほどちょっとですね大きな剪定バサミありましたけど、こんな感じですね。これ昨年切ったところがあるんですけども、こういうふうに残ってます。でこれは基本的に必要ないので、ここはこの剪定の時期に合わせて切っていくような作業をします。去年のですね夏とか剪定が終わってですね伸びてきて木が折れないような形ぐらいになってくれば、その時に切り戻し切り返しという形で切っていただいてもいいんですけども、うちはまとめて春にやってます。じゃあちょっとやってみましょう。さすがにですねこのぐらいの大きさになるとこれで切るにはちょっとさすがにきついので、こういう感じですね。これではい、こういう形で切っていきます。でもこれだとちょっとそこまで入ってないので、この場合はノコギリの方が良さそうですね。芽を落とさないように気をつけて、はい、こういう形で切り戻しをしていきます。こちらもそうですね、ここがありますんで剪定バサミで切ることできますね。こういう形で、はい、こういう形で切ると。でこちらもここはこれ、ここまで長さはいらないんで、ここで結構太めなんでちょっと切るのは大変ですけども、はい、このような形で剪定をしていく、そういう状態になりますね。で枝ぶりですね、実際にちょっとこちらの畑では横に伸ばすような、はい、例えばこういう感じですね。はい、こういうのはちょっと剪定する場合において、この2本は剪定しません。先にこれ2本あっても仕方ないんで、この2本は活かせればいいので、この2本はカット、こういう状態ですね。はい、なのでここを伸ばした状態でカットをすると。例えばこれもそうですね。ちょっとここ今空間があります。もったいないんでもう少し伸ばしたいとする場合に、例えばこの枝をカットをしないでこう寝かすと。で、こちらに紐等をつけて地面にですね杭などを打って実際に寝かして、ここからまた新しい枝を出してそこを収穫するという形で、この空間に対して少し伸ばすということをします。
とりあえずトップ GM ペーストですね、どんな感じのものかっていうのをお見せしたいと思います。はい、じゃあ塗っていきます。これ新しいやつですね、トップ GM ペーストで、開けるとこんな感じですね。オレンジ色の液体で、こちらをハケにつけて、この切り口にこう塗布していく。見えてますかね。こういう形で切り口にこう塗布していく。これで枯れ込み等を防ぐと、病気にならないように、殺菌剤という状態になります。これ実際ですね、この色がいいです。このオレンジ色でなってると思うんですけども、これ実際にですね、こう剪定した後に塗っていくとオレンジ色になるので、塗り残しが分かりやすいですね。なので、わざとこういう色がついてるんだと思うんですけども、他のなんか色のものもありますね。なんか逆に木と同じ色になっているよっていうのも商品化されてるのは見るんですけど、それだと逆に私は分かりにくいと思うんですね。塗り残しがパッと見た目わからないんで、やはりこういう色ですねになっている方がいいのかなというふうに思っております。はい、今回の動画いかがでしたでしょうか。今回の動画が良かったらぜひグッドボタンを、チャンネル登録がお済みでない方はぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。はい、今回の動画は以上になります。次回の動画でお会いいたしましょう。